皆さんお疲れ様です。今回はですね、ミニクーパー、こちらのエンジン音がもうすごいね、なんか変な音をするので、少しですね、中をこう確かめてみようということで、今からですね、ヘッドカバーの方外していくところです。えーとあのー結構ねいろいろこう手を入れて調子良かったんですけども、冬場のオイル漏れの辺ぐらいからですかね。漏れ止め剤、とかを入れていろいろ修理試してみたわけなんですけども、漏れの方も止まらず、なおかつですね、なんかオイルチェックランプがこうついたり消えたりするという症状がですね、一旦は治ったんですけども、やはり、ここ最近になってもずっと頻繁につくということでちょっと悩んでおりました。そういった矢先にですね、ちょっと軽く出動した際にすごいですね、エンジンの音が変なことに気づいて、急遽ですね引き返して、今エンジンヘッドカバーを開けてチェックしているところです。こちらの方、このエンジンはですね、前にテンショナーボルトですかね、こう変えた時に一旦ですね、こうすごいね、エンジンのレスポンスとかこう上がって良くなったものの、ちょっとね、低速時のしゃくりとか出るいうことで、また、元のテンショナーボルトに変えたりとか、いろいろこう試行錯誤しながら乗ってたわけなんですけども、おそらくなんかそのあたりかなというので、もしかしたらもう最悪の事態になってる可能性があるということで、今ねちょっとドキドキ状態でね作業をしているところです。ミニクーパーについて詳しい方でしたらなんとなくね想像がついてるのかもしれませんけども、ですね、このね、私もこう想像するところに、今までですね、ソレノイドバルブとかこう交換した時にですね、メッシュフィルターのところにこう異物がですね、こうついてたんですよね。で、それもその時はね、あんまりこう気にすることなく、なんか葉っぱかななんてこう言ってたんですけども、視聴者の方からもこれやばいんじゃないのとかいろいろこう書き込みとかね、していただいて、ちょっとは気にはしていたんですけども、まさかの状態になってるのかなということですね。まさかの状態っていうのがあれですよ、タイミングチェーンガイド、これです。なんかね、古いんでね、でなおかつそのタイムチェーンガイドっていうのがプラスチックでできているということなので、普通10年からこの過酷な状態の中でこう使っていたらですね、プラスチックなんてもうボロボロになるですよね、普通。ということで、ちょっとね、それがね、破損してないことをちょっと祈りたいなということですよね。はい、ちょっとね、開けて、はい、見ましょう。わお、うろ覚えがすげえな。
恐ろしい映像になってへんだらええけど、あ、ない、やっぱないわ。ここがないですね。粉々や、これ最悪。ここねあるのと、あと大丈夫かな。取れるかな。これボロボロ、やべえ。はい、ということで、こうヘッドカバー開けてみたら案の定ですね、タイミングチェーンガイド、これが破損しておりました。こちらね、もう上の部分だけならもう簡単に取り替えることできると思うんですけども、まあそうはいかないので、もうこれについてはですね、もう修理は大変になってくるのかなと思います。はい、もうとりあえず見える範囲でのかけら全部取りました。で、ガタガタ言ってたのは多分チェーンにそのかけらが当たってなってたと思うんで、まあそれを取り除いたとりあえずはそういう音は緩和されるかなと思います。はい、ちょっとね早く直さなやばいですね。でオイルゲージオイルマークね、オイルチェックランプがこうついてたんですけども、それについては多分この、ガイドがですね、この粉々になったそのかけらとかがそのストレーナーにこう蓄積されて、でオイルの循環がすごく悪くなってるのかなと思います。ということでね、当然オイルパンもねちょっと漏れてるんで、その辺外してオイルシールするのと、オイルポンプのねストレーナーの清掃、その辺についてもね合わせてやっていく必要があるかなということで、これはね結構大ごとだと思います。はい、いや部品ですけど、もう粉々ですね。これでどうやって止まっとったんやろな、これな。はい、こんな感じなんですかね。ここやね。これ多分ここの部品ですかね、この辺は。うわ最悪。はい、ということでですね、原因の方がタイミングチェーンガイドの破損ということで、これからですね、組み立ての方をしていきます。これでね、ちょっとはですね、音はマシになるかなと思います。これヘッドカバーするときに、この間にですね、スペーサー、カラーがね、ついてるんで、これがね、よくスポンと落ちることがあるんで、最終つけた後全てにカラーが入ってるかっていうのはちょっとチェックがいると思います。その辺ねちょっと皆さんもしご自分でやられる場合は
注意してください。原因がね、オイルのチェックランプも含めてこいつだということが分かりましたね。一番恐れていたことが、起こりました。あとね、もうこれを、修理代がどれぐらいかかるのかとかね、いろいろ、また調べてやっていきたいと思います。はい、ということで異物の方ね取り除いたんですけども、やはりですねイオンの方は治りませんでした。やっぱりねガイドを取り付けないとですねその辺は解消しないようですね。あとはですねちょっとね不安なんで、やはりこう実装を控えてですねレッカー読んで車屋さんまで修理持っていきたいと思います。はい、ということで、最後までご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。